ああ、もう来るしか引かない。この村来るしか引かない。あ、シェリフはなぜか引く。研磨を。おはすいや。ごい。え？あ、京さん？なんかちょっと待って、ごめんごめん、ちょっと待ってね。いいよ。あ、魚さん、魚さんさ、声もうちょい上がる？はい、今200魚なんだけどさ。オッケー。あ、こんなもんでどうでしょう。あ、いい、いい感じ、すごくいい感じ。どうでしょうか。いい、いい感じ、いい声だ。少々お待ちください。うん、はい。よし、オッケー。レッツゴー。うい。何か入れたな。え？ソフトウェアを入れたな。え？足の速さ2倍になる。そういうこと？あ、欲しい欲しい。なんか打ったのかな、注射で。竹を 100% みたいな感じになってるのかな。さ、うん。パ。キッチン。でん。怖い。ああ。これどこだ？アーカイブからシャワーズ。うん、アーカイブです。ここら辺。アーカイブか。コックピットでアドミンを見ました。アーカイブ3がありました。ああ。一応見てます。そうか、多分合ってると思います。1分経ってないから、うん、じゃあ自爆マーだと思う。シェリフじゃない限りは自爆ですよね。自爆、うん、一応シェリフいますか。いや、出なくて言わない方で。OK。 まあそうだな。でもまあ全員左側では、あ、アーカイブだったっけ。アーカイブやと思う、うん、アーカイブの方。まあ、一応白照明だけ取っといた方がいいと思うので、あの、うん、旗竹だっけ、はい、うん、展望デッキにいるので俺目線は白で、あ、停電中の赤メタがエンジンルームの方から右の方に移動していくのを確認してるから、まあ、いないっす。いう感じ。え、多分別の人っすね。俺かも。赤木さんか、ごめん、赤木さんだ。赤木さんがエンジンルームから右の方に行くっていうムーブで俺はキッチン展望デッキで合流したって感じです。展望デッキ付近で最後サントスさんも扉開けるとき、あのキッチン展望側の扉開けるときにサントスさんも一緒に扉開けるところにいました、ね。はい、あっても。どう来たかは分からないので。私、席側から。まあ、でも、停電中はキルまだ開けてなさそうって考えれば、まあ、キル取ってなさそうかなとは思います。停電は一応僕が直しました。ナイス。一応右。はい。おお、合ってます。あれ、左にいなかったのって赤メタですかね。真央さんと宮地さんとアーカイブ脇で、で、その停電中にシャワーのタオルタスクを入れてる真央さんも見かけてたから、アーカイブかシャワーで死んだかなって感じで言いました。僕は今メインシャワーの扉を開けようとして終わり。固まってそうな感じ。固まってそうな感じですね。宮地さんが。あの タオルじゃないや、アーカイブのタスク結構手間取ってる感じがしてたんで、まあ現状をキルできるパターンがあんまりなさそうだから、やっぱりまあ自爆で普通に一人もそうだと思うけど、うん、だと思う、うん、8人2人会あんまりコスパ良くないけど、そうね。だからもう一度もう一人巻き込もうとして失敗したとかはあるかもね。近くに相方いないかもってちょっと思いましたね。うん。お。
けるくらい開けちゃうよ。お。おお、また。おい。宿様へ通路ってさ、宿様へ通路ってあの、すごい、すごいな、待って。ご利用した。宿様へは、カキさんと私です。うん。ああ、そうなんだ。はい。あ、現状だけ。さあ、そうワンキル入れてるとしてもさ、赤メタ君かカキさんぐらいじゃないかなってんだけど、うん、あんまり脇構図的になさそうかなと思っちゃうんだよな。カキさんとゲンさんは後半お互い無理そうなんですか？あ、いや逆に初動しか合ってないですね。そう、脇が一緒だっただけで、俺はそのまま宿舎から下ってエンジンで魚さんと会って最後展望。てかそうか、シンプルに、うん、そうなのか、足湯さんが嘘になっちゃうか、情報的にそうなると。うん、アドミン情報、アドミンのつわりと言ってるでしょ。まあ自爆してそうだけど、そうね、一回まあ、うん、保留じゃない。仮に通常切り方としても基本自爆起きてそうですよね。うん、起きてそう、起きてそう。あ、単独自爆みたいなやつね。はいはい。うん、一時交換しててだとしても、うん、さすがに1分ない、1分以内だと思う。あ、1分経ってない、1分経ってないと間違いなく経ってない。1人2キル起こすことができないと思うから、うん、だからまあ一郎一強、はい、どっちにしても片底はなんか厳しそうかなとは思うね。ずっとキッチン浮きあたりで見てたし、ほい、発砲したいな、発砲したい、発砲したいな。誰か怪しい動きして。オレンジ黒すげえ左に寄ってんな。オレンジ黒緑、オレンジ黒緑、1、2、3、4、5、6。ミーティングでボタン押さないやついたら切ろう。おらー、はい、ない。パッチ残すか相手。あ、ゲンさんエレキいましたね。いたね。結構新しめの話ですか？新しめっすね。10秒ぐらい前かな、多分。なんか多分ゲンさんエレキ内のタスクやってそうだったけどな。うん、僕カメラ見てて足湯さんがエンジン左側から来てるの見て、あとそこが貨物にいるのを見てる。あ、うん、そうです。その前はなんかメインホールの真ん中くらいでメタちゃんとすれ違って、シャワーの縦通路のところでなんか停電中誰かとすれ違ったと思う。多分誰だか分かんないですけど、でアーカイブラウンジ貨物って感じです。うん、なんかすれ違ったよって人います？俺かも。俺はね、シャワーからアーカイブ向かって、あ、大丈夫、あの時系列的にあだいぶ後だから多分俺じゃないものが連れてきて、僕は誰とも会ってなくて、キッチン脇で展望デッキでアップロードやって、展望で、手で直して、そのままミーティングのはしごの途中で終わりです。宿舎の通路は下右が空いてました。うん、僕が開けてます。はい、最後から10秒ぐらい前ってメインって誰かいるの？僕が除染タスクを終わってそのままミーティングまで何もタスクせずに行ってるんですけど、うんうん、ギリ僕かな、 いるとしたら多分赤メタが最後っぽいね。俺がね、あのエレクトリカルからメイン上がるときに上がってましたね、とカキさんかな、うんうんうん、にすれ違って、うん、メインホールシャワー室の奥の覚え毛タスク、そっからシャワー室アーカイブ入って初号機右に行こうとしたときにボタンが入ってるから、まあ、そんな時系列です。
あと三トスさん出ましたっけ。私ミーティングで赤目さん見てる。私うわー見えてないっす。ってことは奥とかにいました。いや私最後はボタン上にいます。あーごめん俺下だ見えてないかもっす。で一応シェリフし一応シェリフ使用しておきます。はい白狙いなら割と直近寄りという情報から竹尾さんから僕に白出てそうですか。そのエレキから診察方面に抜けてなければだよね。ね、貨物診察は僕が開けたんですけど、あそうエレキ貨物エレキ診察かは、まあね、分かんない。足湯波動作をちょっと難しめだと思うっていう感じでいいと思う、うん、僕からね、うん、カメラ情報的に、はいはい、竹尾さん公開キルしてもいいかな。縄余裕あれば。こいつただ切りたいだけになってるだろ。別に出航する場面でもないぞ。メタちゃん下ボタンだけど見えないってことあんのかな。はいはい。はい、そう。はい。結論。さんって結局いつやったんですか。どこにおったんですか。最後？うん。最後は石球。石球のどこ？うん。石球のカメラの前。おいカメラに行ってたじゃない。ああ。そしたら僕のルートを塞いでるような感じになるんじゃない？僕がエレキに侵入するルート、カキさんが塞いでることになるんだね。あ竹尾さんの方がエレキから先に出て席にいたからってこと。そうでカメラでも見てて情報出してるから、うん、そしたら僕はできない。確かにその時間考えたらできなそう。おおでかいでかい、うんうん、それだと基本カキさん釣りになっちゃうけど、うん、なっちゃうね。さっきカキさんも入れてました、まあ、ワンチャン魚さんあるアントスさんの乗っ取りまで怪我するんだったら撃ってもらえばいいんじゃないですかこれ、うん、なるほど一応死人がないから、うんカキ魚どちらかに。撃つなら魚の方じゃないとは思うけどね。そしたら俺がクルー確定するから、カキ釣りの後にオニキ釣りで間に合わないかな。うん、あでもマット残りだったらめんどくさいのか。カキさんマット竹尾さんインプさんあんま追ってないですけどそれが。まあ4人番目になるぐらい。まあまあまあ。竹尾さんマットだとめんどくさいから、かきさん釣り竹尾。あ、直してるっけ？僕今直してる。あ、いいね。あ、そうだ。キッチンで見ました。そうだそうだ。うん。まあ、かきさんマット、竹尾さんインポスターの時だけ、その進行すると4人番目になるから、まあ一応、ワンチャンの巻き筋はあるかなと思う。まあでも、いいんじゃない？それでもギリいける。まあ、かきさん釣り、魚さん、八方にしましたか。あの、上は危ないじゃないですか。危ない。一応。魚さん白、まあ、ワンチャン白、ね、俺白で竹尾にきがインポスターで、ワンキル入れて、足湯、赤目と旗サッコの中にマット行った場合は負ける可能性がある。あじゃあ釣りなしの発砲がいいってこと。あ僕2回直してますよ。もも手伝最初に旗サッコ弾ける。赤目とはこれは直してないっす。なるほど。じゃあまあその記念ぐらいかな。じゃあ一旦スキップ入れますか。スキップ。じゃあスキップにするか。でこれは行けばいい。どっちですか。どっち。町でいい。町でいい。何もしない了解。うん、あ何もしないで。はい。で赤目が率先的に直せば。そうですね。なんか直せる。全マット否定されるから場面楽だと。急にタスクの進捗が良くなったからな。この人が良くなったか分かんないだろ。あんなに打ちたがってたのにやめ。ミーティング4石油1証拠1
ほーん。あ、パスポ。ミーティングルームの下で、畑坂くんの死体で、で、はい、おにきと、魚さんがミーティングルームの上におったっていう状況ですね。俺は多分アシューさん目線でキルできないと思ってて、俺上のボタン待機、アシューさんが右に行き、おにきがそれについてきて、で、おにきがまた右に行ってる状態だから、俺のキルはね、基本的にできないと思ってほしいって感じ。え？どうなんやろ？あ、俺はね、ボタンは、押そうと思って待機してたんだけど、画面自体は、ボタンの画面じゃなくて、死人が見れるようにしていたから、アシューさんが最初来て俺と一緒に、でそれしばらく待機、その後右に行きました。で、オニキがこっちに付随してきて俺の方に来て、でまた右に行ったっていう時系です。実施点の情報だけを言うと、ミーティングルームの一番右奥のタスクをやってて、ミーティングに魚さんと同時ぐらいに上がって、右奥のタスクやってる時にオニキが来て停電入って、でミーティングの上の方に行ったら、おにき魚追って下に行って旗屋の死体なんで、実施点はどっちが切っててもわからんかなっていう感じではあります。他の人の位置とか聞いてもいい？赤メタめっちゃ浮いてます。展望の扉開けたとこです、ごめんなさい。どっちから行ってます？はい、エレキから行ってます。石油、キッチン石油の扉も開けて、で今展望のキッチンの扉開けて入ってポッチタイ。あと柿さん、俺は最後エンジンです。貨物脇、あーじゃあ柿さんだわ。僕魚さん切れないと思う。柿さんミーティングいた、おおません。柿さんどういう、貨物からどういうルート？貨物からラウンジアーカイブ下はメインエンジン、あーじゃあ柿さんで、赤メタさんと1回やった。あじゃあ柿さんがメインではすれ違ってはいるけど、あ柿さんインポーターです。アドビ見て、ミーティング4、宿舎1、石油1だったんで、そのルートには光ってないんで、カキさん。なるほどね。鬼のような詰め方してる。これめっちゃ踊りしてるってこれ。踊りしてるやん。いや、俺ね、竹雄さんが情報出さない時点で見てんだろうなって思ったけど、通ったら強いからね。確かに確かに。はめようとしてるやつ2人もった。はめてるやん。おい、最低だぞ。いや、出さずに、いや、出さずに決まるならいいかなと思ったら。最低だよ、お前ら。最低だよお前ら。しょがりだ。しょがりだ。とんでもない。ひどいやつらだ。魚さんできないと思うからのおにぎがやばかったな。もうレベル上がってきたぞ。今のどなたでも住んではいましたけど。いや、ワンチャン見られてないならあっちとか思ってたら、なんかチャレンジアドミン出てくるわ、見えてるわ。アシューさんの流れだけ完全良かったのに、そうそうそう、ひどすぎるこいつら。でもなんか魚さんができない理論って、停電中だからっていう、ご利用せばなんとかなりませんか？いや、オニキが俺の死人情報出してくれるんだったら、インポスターじゃなかったら全然勝てるかなと思う。